こんにちは。あ、見えた今。実はね、パグトラカイのことやけど、トラカイでいいんかな。股間かもしれないとしたら、パグ股間。だってトラにカンって、監督のカンかな。カイってそのカイ、このギーコギーコギーコオフのね、の字なんかなんだけど、ひょっとしたら監督のカンかもしれない。ほんとさ、股間やんか。パグ股間。そら、として。民族性があるからね、言語には。で、結局、その、あんだけ絡まれたらね、もう、実に思い出すねん。そりゃそれ、誰でもそう、みんなもそう、うちに絡んできたら、あんたらの人生思い出しちゃうねん。細胞の立場で思い出しなきゃいけない。自我の立場じゃなくてね。まあ、犯罪を犯すのは自我ですけどね、細胞に犯させるでしょ。その鍵やって困った問題やって、うちらに言ってん。わかるでしょ、それ。自殺かって自我がしようのね。で、死ぬの細胞やんか。何してくれてんのみんな、ほんま最後に対して。って怒って。ね、わかるやろこの気持ち。犯罪かって。暴走かって。バクンかってな。自我が細胞に侵させてるねん。これはな、法律上の犯罪じゃなくてもな。宗教上の犯罪やねん、実は。で、聖書に書いてあるよ。天使が女をめとるのとか、花火とか、純肉とか。あ、犯罪や。純肉って実はな。キリスト教とか言うだけが犯罪じゃないね。いかにも書いてる、本当に。時々、まあ、モーセとかが時々、純肉に関して反対意見とかも全部探してんの。ああ、ひょっとしたら、本編にはないかもしれない。そんな、本編あったら、やばい方じゃ。それわかるね、そういう事情がね。それは詳しい人ほどわかる、そういう事情がね。でしょ、わかるでしょ、その詳しい事情。その詳しい人ほどわかるよね、当たり前か。さて、まあ、タコの言動を見てたら、まあまあまあ、その、絶対弁護士、顧問弁護士に相談しながら書いとんねん。だから定型文が多いの。微妙に書いてるけど、コピペじゃないふりしてるけど、コピペを後でいじってんの。論理的に考えてな。嘘、覚えてんねん。タコの人生思い出したから。で、まあ、結局その、その顧問弁護士は、その、定型文の方が安全やんか。でも定型文書いたらバカにしようないっつって。だって俺もバカにしちゃったし、って。あいつのバカにされた目みたいって。バカにされた目とこだけ定型文送ってきようねって。定型文送ったらかっこいいとこ定型文ちゃうないっつって。パクはな、顧問弁護士にな、苦情を言ってると思うね。パクにとったら何でもそんな苦情やねん、実は。要求も苦情。依頼も苦情。な、助けてーのも苦情やねん、パクにとって。だってみんなパクに対して苦情を言ってるから、パクも全部そのリアクションと考えてんねんな。何もかも。それがパクのチンケ正義ってな。チンケちゃんとみたいな。だからそれはいつは軽自動車。イタリア語だな。チンケっていうのはその、イタリア語が語源。チンケちゃんとって、要するに軽自動車のこと。500cc の子がチンケちゃんとって。で、チンケになって、軽自動車みたいになっちゃう不良用語やな。太陽族用語なんかな。なに、チンケな車乗ってんねん。な、ユージュとか、女性見るとちょっとかっこいいやろ。まあ、そういうノリの言葉に、チンケって言う。あるときあるで。で、誰やったら別に、意味わからへん、あれやったとしたらな。あれは嫌やろ、松一郎も。さて、な。あ、鍵かっこしとくかいなの。かっこつけてんじゃねえよ。鍵かっこつけたいのさ。だから結局ね、顧問弁護士にしたら、攻撃はよりも、防御型やったやろ。外部、弁護士ですかね。企業内弁護士、企業内法は攻撃型で厄介やねん。だけど普通は依頼して頼む弁護士って防御型やねん。じゃあ攻撃はなるべく相手に乗じられないよ。で攻撃しといて乗じられないよ。攻撃したら逆手で取られるからやろ、パクは。だから定型文になるの。な、しかもその結局その定型文やから、まるでキーパーがなんか怒鳴ってるだけじゃん。で、こっちまで届かよ、キーパーのキックは。シュートでけえねん、定型文とシュートで、シュートでけえよな。キーパーが、要するに、ボンって弾き返してる程度のもんやから。定型文による攻撃は。でも、顧問弁護士は、そんな、想像的な攻撃しないでくださいって言うやん。まあ、顧問弁護士こそキーパー型やけど。でも、ピッチにおらんやん、顧問弁護士。ピッチに出てきたら、顧問弁護士がキーパーで。じゃあ、まあ、スイーパーになんだ。まあ、パクと仲やから。諸先生、
まあ、どちらかな？あ、忘れた。大してサッカーやってるのバレた。ボランチかリベラかちゃうんでしょ？その後ろスイーパーとホームちゃん。だったっけ？なんやその程度で知識と覚えてるの怒るやろ。ボランチとリベラとスイーパーの区別もついてないとかと思ったらなんか、ウィングみたいななんか、古代の古代じゃないか。な、そんな手やね、女って、実は。そんな程度で用語めっちゃ使っちゃうね。それ魔女の特徴やからな。魔術師によく怒られる部分じゃないかしら、それは。で、結局さ、でもね、現場の人やから、魔女って魔術師よりも、魔女の方が現場の人やんか、なんかその現場のノリで使いこなしちゃう、使いこなすというか、使い切っちゃうというか、その、使い倒しちゃうね、よくわかってない用語。それ魔女の欠点って思われる人もおるかもしれんけど、でもな、現場ありきやん。現場でどうなったなんぼやんか。な。で、用語に忠実かどうかっていうのは、現場を直すかどうかに比べたら、あんまり重要性ないんですよ。でしょ？だから原理主義っていうのは現場では弱いわけよ。弱いわけ。現場の討論では、原理主義めっちゃ弱いねん、実は。アカデミアみたいなところが強いよ。アカデミックでは強いよ。本当は原理主義のほうな。アカデミックこそ原理主義やんか。ね。で、政治って現場やから。だからその原理主義弱いねん、実は。実は戦争でもそう。じゃあイスラム原理主義って何って思うかもしれんけど、あの人たちの戦い方、戦術、原理主義的な戦術か何をもってどの部分がどう原理かっていうの考えたからな、それやったらな。そうやと全、な、全然その使い物ならん理論になっちゃうし、説明になっちゃうし。じゃああの人たちどこが原理なんですかって。知らん。じゃあ、プロテスタントは原理主義な知らんやろみんな知らんやろほんまにプロテスタントは原理主義かじゃん。プロテスタントの主義は原理主義やけど、本当にあれ原理主義かま、なんかちゃうやろ。でも、一応原理主義の一種やんだよね。プロテスタントっていうのはカトリックよりもな。でも、本当にあれ原理主義か分析してみて。問いかけたから。じゃあイスラム原理主義と本当に原理主義か問いかけたから分析しなさい。で何が怖いの原理主義が怖いのあれそうでもないなって分かってくるやろ。これが現場の考え方やねん。で結局現場をその原理主義が支配、だから厳格な何もかも原理主義で行こうっていうやつが現場支配したら、まあ清みたいに、要するに中国の最後の王朝みたいに、という終わり方するんだよ。満州民族の特徴やね、原理主義っていうのは。だから、原理主義じゃダメなんだって、まあ、林則上とか言うのよな。そういう人たちが言うと、わからんかって、満州の人たちは。今もそう、習近平満州人やか、満州軍閥の人も。実はな。わからんかって。家来の、家来、家来ちゃうけどね。だから、王毅とかの、李克強の言うことわからへんのに、実は。習近平満州人。それぐらい不器用な脳やねん。満州人の政治家っていうのはな、まあ満州人の一般論ちゃうからヘイトに当たらへんらしいわ政治家に対してヘイトに当たらへんねんって。例えばあ、今んとこ、うん、満州人政治家っていう国で言ったら満州人に対するディスリもヘイトに当たらへんねんって。じゃあアドルフ・ヒトラーも、うん、ドイツ系ユダヤ人、アユダヤ系ドイツ人どっちか分からんけど、ヒトラーというドイツ系ユダヤ人は、じゃあ、ヒトラーというユダヤ系ドイツ人は、どっちでもね、ヘイトに当たらんみたい。まあ、ヒトラーに対する批判はヘイトに当たらんやろうけど、でもそこに、ヒトラーというユダヤ系ドイツ人は、あるいはヒトラーというドイツ系ユダヤ人は、どっちかわからんけどね、どっちが母方か知らんから。っていうふうに説明したら、どうなるかしら。ヒトラーの説明である限り、ドイツ系ユダヤ人のヘイトにも、ユダヤ系ドイツ人のヘイトにも当たらへんねんって。びっくり、うん、そらいいじゃん。びっくりー、学者じゃないからね。そんな知ってる人もないやろな。ごく一部にしか笑えないけど。そら、あっか、笑うかもしれんけどね。あれのことだってな。あれのことだよって。ケラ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 ってなるの、オケラみたいになるかもしれんけど。うん、でも多少も増えていったんですけど。でも、あとはよろしくね。間違えたらよろしくね。お渡されるからな、後ろから。気ぃつけんのかな、これ、アスカ。アスカに全部、狼藉全部アスカに行っちゃうからな。エッチな狼藉をな、うちのアスカに言うんで。知ってるよ、覚えてるよ。
認識して言ってる。あれやから。さらに言ってしてる。じゃあね、妹ってそんね。あすかのまり。まあこんな感じやって昔はな。もういいとこや。もう今回戸籍も違うし。だってさ、戸籍は戸籍やから怖いな。よくしろ覚えてる。その事件もあったけど、今回ではローチャンだし。さてさて。で、ほんでな、結局その、定型文による攻撃はね、まあ、所詮反撃なんですよ。攻撃のつもりくらいだけど、バックは。じゃあ、やっぱりバックスのボール跳ね返してやんか。それより後ろ行かんでやん。定型文やねんから。なんかシュートできるゴールが決まるなって時に、行くかどうかよ。フォワードたちがね。うちフォワードちゃうから。ミッドフィールドやから。そんなシュートも、いやいやっていう時しかうちシュート狙わへん。イージーにゴールできるようなシュートを打ち絶対せん。それはフォワードがするから。さっき依頼してくる。じゃない、嘘嘘嘘やで。